岸田エリコ、岸田エリコは、日本の詩人、童話作家、会同人。劇作家、岸田邦夫の長女として、東京府に生まれる。妹は、女優の岸田京子。重邸に、俳優の岸田森がいる。立教女学院小学校、立教女学院女学校、東京芸術大学油絵科卒業。画家を志すも、肺病を患らい詩人になる。 1954年10月4日、谷川俊太郎と結婚。1956年10月、谷川と離婚。1963年、田村隆一と結婚。1969年7月、田村と離婚。生前は、群馬県浅間三六に今日構えた。岸田自身は大人向けの文章を書くことは、ほとんどなかったものの、20代から一貫して、 幼児向けの絵本、またその翻訳や試作等を中心とした活動を行った。カバクンなど、親友である、中谷千代子との差し絵の絵本が多い。テレビアニメ、世界名作劇場で放映された、アルプスの少女、ハイジ、フランダースの犬、アライグマラスカル、赤毛のンの4作品の主題歌の作詞を手掛けた。2011年4月7日、随幕手のため、 神奈川県小田原市の病院で死去した。82歳没。ありがとうございます。